はい、皆さんこんにちは。坂木敦史でございます。12時をちょいと回りました。12月は31日土曜日ですけども、関係ないですね、土曜日今日はね、さすがにね、この日本橋界隈、日本橋って言ってもあの私の近くは茅場町なんですけども、人少なかったですね。行きの電車もね、時間遅かったんですけどね、座ってきましたし、街に茅場町近辺人が歩いていない。昨日はね、まだね、なんかポツポツと言い張りましたよ。今日はさすがにですね、人が歩いてなくて。で、昨日はね、スーパーぐっちゃぐちゃに人がいっぱいおったんですけど、今日はね、まあ昨日ほどではないですね。いつもより多いですけどね。みんなだから、おせちのお買い物は昨日済まされて、今日一生懸命ですね、朝から台所だっていらっしゃるんじゃないですかね。おせち料理の係は、各家庭の。はい、話題はですね、アメリカの株式ですね、ロイターにこんな記事が出ております。これは今朝7時06分ですね、2分で読むと書いてあります。ちょっと読んでいきましょうか。タイトルはですね、米国株式市場反落、年間では08年金融危機後で最大の下げ幅ということで、2分で読むのを読んでいきましょうか。米国株式市場は反落して2020年最終営業日の取引を終えた。インフレ抑制に向けた積極利上げや景気後退懸念、ロシアによるウクライナ侵攻、中国での新型コロナウイルス感染拡大に対する懸念の高まりなどを背景に、年間では08年の金融危機以来最大の下げ幅を記録した、ね、リーマンショックですね、08年といえば。年間で下落となるのは18年以来と。調子よく上げてましたからね、ここ何年間か。コロナになっても上げてましたね。S&P 総合500種は今年 19.4% 下落。結構下落しますね。2割ですから。時価総額で約 8兆ドルが吹き飛んだ。すごいすごいですね。簡単に言えば、日本で、日本円にしてですね、どうですか。1000兆円、1000何百兆円ですね。日本の年間 GDP が550兆ですから、日本の GDP の2倍が吹き飛んだということですか。ハイテク株比率の高いナスダック総合 33.1%、ダウ工業株30種は 8.9%、それぞれ下落した。ナスダックが下落するということはね、基本的に景気悪いということなんですよ。CFRA リサーチのチーフ投資ストラテジストサム・ストバール氏は、下落のマクロ的な主因は20年から続くサプライチェーンの混乱、インフレ率の急上昇。なんか最近頭かいんですよね。なんでやろう。米連邦準備理事会 FRB の利上げ開始の遅れなど、さまざまな出来事が重なったことだと述べた。このほか景気後退を示唆する経済指標やウクライナ戦争などの地政学的緊張、中国のコロナ感染者急増や台湾との関係悪化なども挙げた。今年は金利上昇を嫌気してグロース成長株が下落し、バリュー株をアンダーパフォームした。アンダーパフォームしたっていうのはさ、日本語にしてほしいですね。ほんまに。アンダーパフォームというですね、単語の意味がわかる日本人って10人に何人いますかね。2人いないんちゃいますかね。でもなんて訳すんでしょうね。単純に下落やんだ、目立ってなんだよ、明らかに下落したとか、そういう言い方になるんでしょうね。アップル、アルファベット、マイクロソフト、NVIDIA、Amazon.com、テスラは年間で28%から66%下落した。テスラグロース株なんですかね。S&P500 成長株指数は年間で 30.1% 下落、バリューは指数 7.4% 下落だった。投資家はエネルギーなど安定した収益を上げる高配当利回りセクターを先行した。
S&P エネルギーは原油価格の高騰により年間 59% という大幅上昇、まあ、そうあの原油価格上がったらね、石油を取り扱っている企業の利益は上がるでしょうね。ちょっと飛ばしまして、市場の焦点は23年の企業業績見通しに移っており、景気後退の可能性を懸念する声が高まっている。一方、米国経済が底堅く推移すれば、インフレ圧力の緩和が利上げを抑制するとの期待は高まるものの、金利高止まり懸念に拍車をかけることになる。米取引所の合算出来高は85億株、直近20営業日の平均は107億9000万株ということで、この、あ、まだあった。まだあった。もう、でも、もうこの辺でやめときましょうか。はい。まあ、とりあえず、下がったということですね。なんていうか、何年かぶりかでですね、割と大幅に下がりましたね、ということですね。で、原因は、まあ、一番は利上げでしょうね。利上げであり、もう一つはやっぱしエネルギー価格の高騰による不況到来の予感みたいなところでしょうね。で、アメリカの景気もですね、その、どう言いましょうね、その、ちょっと悪くなりかけてるという感じですね、今現状、私の認識では。で、これからもっと悪なんでというのが共通認識になっていまして、もう悪なんのは分かってるわけでして、じゃあいつその次ようなのというところに今焦点が移ってるわけなんです。で、利上げもですね、12月ですかは 0.75 の速度で来たのを 0.5 とちょっと緩まりました。ここで一気に期待が湧いてきたわけですね。来年はもう利上げ止まるんちゃうかみたいな、なんというか、あの株式市場ってものすごい楽観視する向きが多いですね。で、来月1月はですね、とりあえずあるんですよ、例の FOMC っていう利上げするかどうかの会合で、でそこで 0.5 はもう織り込んでいます今で、利上げはそのあたりですね、0.5 上げると 5.0 になるんですけど、上限が。それが大体 5.5 ぐらいで止まるんちゃうかという見方が今、その支配的になってきていますね。で、そうなると次ですね、金融緩和という、金利を下げていくと、なんかね、鼻水が寒いんですね、この部屋の中、14度、13度かな。これはもう暖房入れなきゃあるんですけど、暖房入れるとブーって音するでしょう。まあもう、まあできるだけ皆さんにはですね、クリアな音声ですね。こういうね、おっさんの声でございますからですね、クリアな音声の方がいいかなと思いまして。我慢してるんですよ。気ぃ使ってるんですよ、これでもほんまに。まあいいんですけど。その、金融緩和に転じたらですね、その、あれですね、また景気良くなるんちゃうかというところまで今囁かれておりまして、来年後半は金融緩和やでというですね、そんなはずあんのかみたいな、なんせアメリカって世界のチャンピオンですから、どこかに影響されてというよりもアメリカ国内の景気に基づいてですね、その株価が決まるわけでして、日本なんかはですね、他国に影響されるわけですよ。やたらと影響されるわけです。原油価格ももちろんそうですし、中国市場がどうなんの、アメリカがどうなんっていうね、やたらと影響されるんですけども、アメリカはですね、まあ全く影響されないというわけではないんですけども、まあ、一番大事なのはアメリカ国内の景気ということで、これがですね、多分急速に来年、いや、これから出てくる指標がどんどん悪くなっていくはずなんですけども、もう市場はその先まで、こう、今、どうなんっていうところに来てます。で、一般の予想からいけば、前半悪くなって後半良くなりかけるんちゃうかという予想になってるわけですね。
どうでしょうかね。アメリカの景気って、なんていうか、底堅く力強いものがありますからね。人口も増えてますしね。人口というか移民が増えてるんですけど。まあまあ、悪くないんではないんでしょうかね、来年、そんなに。今年下げましたからね。なんで、来年そう悪くないと思うんですけど、問題は、ナンバー2の中国が、どの程度悪化するかというところですね。もう悪化するのは分かってて、今もう足元すごい悪化をしてると思うんですね。もちろんコロナが一番の原因なんですけど。で、そこにもアメリカ経済も影響されるやろうな、とは思います。とはね。でもそのアメリカ経済って別に中国にあんまり依存してないんですよね、はっきり言うて。アップルとかね、あの辺は依存してるんですけど、その他の会社はですね、そんなに依存してないわけであって、そうなるとですね、あんまり影響を受けないから、来年もアメリカの景気は力強いでと。で、ただ日本はね、いいこと何もないわけですよいいこと何もないですから、多分自利品になるんちゃうかなという気はしますけどね。はい。とりあえず今年のアメリカの経済はですね、いろんなイレギュラーなことがあってですね、ダメでしたと、飽きませんと。ところが来年は後半から良くなるだろうというですね、予想を一応立てておきたいなと思います。このロイターですね、今ほとんど読んでしまいましたけども、一応アドレスを貼っておきますんで、ご興味ある方は行ってみてください。はい、皆さんどうもありがとうございます。